撮りました練習映像です。2019年10月2日です。はい、ここからドリル4つの映像を撮りました。ドリル4つです。30から30、30でいいです。55からいきます。55でいきます。よーっ、フリーの片手を取りました。回さない方の手を前にするのと体側にしてます。